ラッキーズです。1956年フォード F100 進めたいと思います。はい、補給類ね、あともう少しね取っていきたいと思います。はい、進めます。はい。プラグコードにホルダー外して、結局ヘダースも外しました。はい、エンジンマウントのねボルトがね取れないんでね、ヘダー外さないと。あとスロットルリンケージとかも外してます。はい、このくらいね、すいませんね。もう少し進めます。だいぶ取りました。こういうね頭のラインとかもね外して、他のところもね一応外しました。土もね、シフトのリンケージとかも外してあります。あとはもうちょいで降りると思うんだけどな。よし、プラグとかね、コード、ヘダースもね外しました。はい、あとね、ちょっと車検の時にね、ここがブッシュがちょっとダメだもんでね、ちょっと加工しときました。明日には固まると思うんだけどな。どっかな今日は。動かすとやっぱ動けちゃうね。ゆっくり動かさないとね。今日はここまでです。はい。明日ね、ちょっともうミッションと下ろしたいんだけど、一個ね、ちょっと工具をね、危ないんで待ってるんで、明日には届くと思うんでね、明日には下ろしたいと思います。ラッキーズでした。